そんなほらえなり君が P ちゃんにも何か言いたいことあるってよ。何を俺に言いたいこと。いやこれは本当に思ってます。僕5年、言ってやれ泉ピン子関係そう、それが一番だろうね。それはあります、それはありますが、そうじゃなくてそうじゃなくて、うん、それがありますじゃない、ノーコメントだもうだ、今のは絶対流すからないや僕5年ぐらい前から上田さんとね、うんうんうん、なんかお食事させていただいたりして、いやお仕事の取り組み方とかやっぱり今みたいにこう Q&A で、うん、まあ質問ばっかりしちゃうわけですよ。なるほど。でその中で、うん、いやいや俺もさぶっちゃけ勉強不足だからさ、うん、ちょっとおしゃれイズムのねゲストとかさなんかわかんないで、うん、なんかやり取り知ってるよしちゃってたり、そう、ね、知ってるよおしゃれイズムのゲスト全員知ってたよ、ね、知らないことなんかないよそうですよねでもこの話の最後に絶対いやいやこれさ絶対その聞こえが悪いから言っちゃダメだぞっていう話をこうやっぱりされるわけですよ。そんな隠蔽工作しない隠蔽工作っていうかで僕の前で絶対ハマロンさんも聞いたことありますし、例えば小坂さんにも例えばそんな話を話の流れでしてて、でも絶対言っちゃダメだぞ、劇団ひとりさんの前でも言ってたことあります、柴田さんの前でも言ってたことある、小島さんの前でも言ってたことある、誰もメディアで話してないのにそれをガンガン擦り出したの太田さんなんですよ。でね、絶対言っちゃダメだぞって言ってそんな口止めしてたの、みんな黙ってる話を、だって裏話のありがたい話を聞いて、うん、で現場のスタッフさんは絶対分かってるんですよ、いや分かってないかもしれないけど上田さんが面白くしてくださったらそれでいいじゃないかと、でスポンサーさんの現場の人だって絶対分かってると思うんですよ、うん、やっぱりその僕のこれ想像ですよ、やっぱ太田上田で太田さんが言っちゃダメだよって話を言うじゃないですか、うん、でそれこそなんかちょっと笑いが起きるから上田さんもなんかそれ乗っかって、うん、でやっぱそのスタッフさんもそこ編集でオンエアで載せるじゃないですか、うん、これだこの番組だけでも 5,6 回流れてるんですよ、そういうおしゃれ関係のゲスト知らないとか知らないみたいな、うん、最終的にカルタの木本さんまでなんかそれについて言ってたりしたりそうだろそうだっけ、いやオンエア上ね言ってたりして、そうで、うん、あれがスポンサー想像ですよ、うん、スポンサーのお偉いさんの耳に入ったらどうなるかってことなんですよ、一、うん、人こうテレビ見てて、うん、何上田君は何そんな感じで仕事してんの、うん、けしからんねってそんな強い意味じゃなく、うん、言った場合、うん、周りの小判座が、うん、ですよねって言い始めてそうそうそう、でも何かしらアクションを起こさないと収まらないような状態になっちゃって、うん、なるほど、だからその通りで太田さんが言ったから、うん、おしゃれイズムってなっちゃってると思うんですよ。ああそうそう、まあ、終わったのがあったこと、はあ、終わったのがあったこと、そうなんですよ。そうそう、でラジオで文句言ってるんですよ。なんて、自分のほら裏番組が終わって、そうそう、心配性、そう心配性が終わって、うん、クリームシチューの番組が始まんだぜとか言って、うん、バカ野郎とか言ってるんですけど、うんうんうん、僕からしたらいや太田さんバチが当たったんですよって思いながら聞いててそういうことか、そうそう、そういやだからな、今日もオープニングトークで話したんだけど、ああこの間ねアレキサンドロスの川上さんが金唾を入れてくれたっていう話があってね、ああそれを俺たちとかスタッフがまずいねこれって言ったって一個も言ってないんだよ。でそれをね、あ今日 P ちゃんが来る前にスタッフとはね、そんなことラジオで言ってたんですかって言ってみんなで一致したのが、あの人には大切な話は絶対に言うのやめようっていうもうみんなが固く誓ったの、 あの人は区別がつかないからダメです。いやまあそう言うけどね、だ確かに俺もそれバラしてそんなに隠してることだと思わなかったから、まあ、別に隠しても俺はいないけど別にねただ俺が意図しないところで発覚したのはエイトですよ、うんね、あれは別に俺はそんな意図はないのね、本気で驚きましたからねこの人誰香水って言ったのはあのダンサーさんを見てね、ありましたね。じゃあ名シーン、でもあれはあの流れで初めて見たらバーッと男出てきたエイト、女性が踊ってる香水、あこの人香水って言うんだって思ってもしょうがないじゃん初めて見た人は。で歌聞いてたらああなんだ香水っていう歌かとなるけれども、うん、あの数十秒だったらそう思うって。いやだからそれはまず香水エイトっていうのが、うん、まずあの時にもうすでに世の中にかなり認識して、うん、かなりもう旬の頂点みたいな時期だったんですよ、うんうん、それであの発言ですからね、うん、
この人だ、この人が香水みたいな、もう本当になんつう素直な純朴な、まあ、あの時俺いい顔してたよね。いい顔してましたよ。目がキラキラしちゃって、この人は香水なのって、もう俺香水なんだよって言おうかと思ったぐらい、ね、それぐらいのあれだったんで。そうそう、あったかく抱きしめてほしかったわ。本当そうです。あの時の俺を。そうですそうです。あとミーシャの件でもそうですよ。ね、僕が別にわざわざ言うつもりはなかったですよ。だけどミーシャの顔がわからないと。それでみんなスタッフが覚えてますよね、あの時、うん、いろんな角度のミーシャを見せました。これじゃない、いやこれなんだって、これじゃない、これじゃない。なんで知らないやつがこれじゃないって。どういうことなんだよ。いやすごい。でもこう太田さんのことは言ってますけど、うん、普段めちゃくちゃ太田さんのこと褒めてますからね。あ、ちょっと聞きたいね。それは聞いて、僕には言ってくれないですか。俺はピーちゃんを褒めた記憶はない。いやいやいや、僕がいやちょっと本当ごめんなさい、はい、あの失礼な話、はい、27時間テレビを拝見してて、27時間、あピエロの、はい、ピエロの時を拝見してて、その僕がちょっとわからないんですけど、うん、上田さんプロの目から見てあれは何がわかんない。すいません、すいません、俺はさっきの話もあるんだから、ね、すいません、そうですよ、すいません、何がわかんないんだ、あれのどこがわかんないんだ。すいません、すいません、すいません。いやいや本当にその変な意味じゃなく、変な意味だろう、変な意味じゃなく、そのどういうこうプロの目から見るとどういう解釈なんですかって、こう何について27時間でたけしさんのとこ乱入し、ピエロのメイク でその後工場委員会行って、もう外して鬼子に首絞められたやつ。はいはいはい、うんうん、2年ぐらい前ね、2年ぐらい前、うんうん、で それをで どうしたんですかって、でどうしたんですか。俺がやったわけじゃない、どうしたんですか。どうしたの。いやプロの目から見て、あれはプロの目からも何もないですよ、別に素人に見せてるんですよ。すいません、だからあの上田さんの見識を聞きたいなと、うんうん、なるほどなるほど、じゃあ、うん、思った時に、うん、いやでもね俺ね、あのピーちゃんって俺ほんとすごいと思うんだよっつって、うんうん、で あれをね下の人に向けてやるんだったら分かると、うんうん、上の人がいようが誰がいようが常に同じスタンスで番組に臨むってのはあれすごいよねっておっしゃってました。あ終わりですけど。すいません。いやちょっと待って、おでもまんざらでもねえのかよ。すいません。でもそれちょっとそれはどう何深く掘り下げてもっと褒めてもらおうとしてんじゃん。何がすごいんですか。欲しがるな。何がすごいんですかだ。